あるところにいつもトラブルに巻き込まれている少年がいました。少年はどうして自分ばかりこんな目に遭うのかと泣いていました。するといつの間にか少年の横には杖が現れ、その杖に従うことで少年は泣くことがなくなりました。こうして少年は杖を大事に抱え、依存しながら生きていくようになりました。再構成されるライブラリの中で何をしていいのかわからず、ただ迷い続けるピノキオの目の前に突然扉が現れた。迷ってたって仕方ねえだろ。開けてみろよ。手にした杖に言われるがままにピノキオは扉を開く。するとそこにはピノキオにそっくりな少年がいた。君は誰？恐る恐る問いかけるピノキオに少年は椅子に座ったまま投げやりな眼差しを向け、そして一言つぶやいた。うるさい。うるさい。放っておいて。僕は僕にはもう何も書けないよ。君はまさか。この感じ、君は僕の作者なの？確かめるようなピノキオの問いかけに少年は小さくうなずく。謎の少年はピノキオの作者カルロ・コッローディだった。僕の作者はこんな子供なの？カルロはうつろな瞳でピノキオを睨んだ。違うよ。僕は大人になってから君の物語を書いた。だけどなんでか知らないけど子供の姿に戻ってしまったんだ。そしてカルロはほくそ笑む。だからもう物語は書けないよ。やっと見つけた僕の作者。これでもう戦わずに済むし、何も考えなくて済む。それなのに書けないってどういうこと？ピノキオは僕の作品。彼は僕の子供とも言える。でもさ、だから何って感じ。僕だってもう子供なんだからさ。物書きが書けないって意味がわからないよ。だってお話を書くのが好きだから書いたんでしょ？好きだから書けるなんて幻想だよ。いくら好きだって限界があるんだ。才能が枯れちゃったんだ。
だから子供に戻っちゃったのかな。好きで仕事にしたのに、それでお金をもらって生活してたのに、なのに書くことができなくなるの？いいかい、ピノキオ。親としての忠告だ。好きなことは仕事にするべきじゃない。趣味に留めておいた方がいい。そうじゃないと僕のようになるぞ。よくわからないけど、書いてもらわなきゃ困るよ。僕は話を書き換えてもらうために今までやりたくもないことをやってきたんだ。ああ、もう僕だって書きたくもないのに書いてきた。なのに君まで僕に書けというのか。だったら自分で書けよ。書いてみろよ。書けないと繰り返すのみのカルロにピノキオは絶望した。こんな人が僕の作者だなんて。こらえきれない本音がポロリと漏れる。その小さな独り言をカルロの耳はしっかりと拾っていた。こんな人、君にそんなことを言う資格はないだろう。ただの人形のくせに。そうしたのは作者の君だろ。僕は好きでこんな風になったわけじゃ。僕だって好きで書けなくなったわけじゃないよ。不毛な言い争いを続ける二人。その周りにいつの間にかナイトメアが寄ってきていた。待って、ナイトメアが。うるさい、うるさい、うるさい。僕はもう書けないんだ。作家としての僕は死んだ。だからみんな死んじゃめちゃくちゃだよ。さすがお前の作者だな。怖かった。ピノキオは激高するカルロを何とか落ち着かせた。どうしても書けないかな。書けないよ。カルロはだらんと体を投げ出したままブツブツとつぶやいている。そんなに言うなら自分で書きなよ。書く能力ならあげるからさ。それは無理だよ。ピノキオがそう言うとカルロはまた激高した。それならせめて僕の悩みを解消してよ。スランプからどうやって抜け出したらいいのか教えてよ。作者の慟哭がライブラリに響き渡った。